さんこんにちは。さあ始まりました KCN 情報発信スタジオゲスト。この番組は生駒市にある KCN スタジオ情報発信基地として奈良県のさまざまな話題をお伝えする番組です。さて近藤さん、はい、まあ、先日ですね東大寺に行ってきたんですけれども、緊急事態宣言が明けまして、本当にたくさんの方で賑わってましたね。ああ戻ってきてはるんですね。いやもう人戻ってきたな、コロナ禍の頃はね、もう参道はね鹿だけやったんですけどほんまにもうすごい人でもう先見えへんなぐらいですよ。そんなにですか。いや嬉しいですね。もうそれ見たらねもう涙出てきてね。ほんまはニヤニヤしてましたいや嬉しくてね嬉しくてね。でもそれぐらい感動しましたよねただやっぱりいろいろ気をつけながらやっぱり過ごしてはいきたいと思います、そうですね。さあそして、今日のピックアップ奈良のコーナーなんですけれども、新田さん中継に行ってくれております。早速呼んでみましょうか。新田さん、はい、新田和子です。私は今田原本町に来ています。今回私がこちらに来ているのは前回放送のKスターのみんなの熱気ニュースのコーナーで焼き芋屋さんが田原本にできているらしく隣のおにぎり屋さんも気になりますというメッセージをいただいたからなんです。メッセージを送ってくださった赤さん素敵な情報ありがとうございます。そしてそのお店をですねここ国道24号沿いで発見いたしましたので後ほど伺ってお話を聞いていきます。お楽しみに。新田さん、いつもねビューティーポイントいろいろとお話をいただくんですけれども、今日の新田さん自身のビューティーポイントは何ですか。あ、何新田のビューティーポイント私ですね自分に似合う服っていうのがウエストを強調したものということだったのでかなりウエストマークと言われるパンツを履いてきました。ここが私のビューティーポイントでございます。おしゃれやね。おしゃれ。ちょっとなんか大人っぽいですね新田ちゃん。そうやね今日。素敵です。なんかありがとうございます。なんかあったの。いいことあったの特にありません。今日も頑張っていきます。ごめんね聞いた私は間違いでした。ごめんね。後ほど楽しみにしてます。さあそしてですね今回も生駒市の園芸店グリーンプラザ山町さんのご提供でスタジオに鉢植えを飾っていただいております。この鉢植えは後ほどご覧の皆さんへのプレゼントとしてご案内しますがその詳しい育て方を聞いていますのでこちらをご覧ください。本日のおすすめはプレミアムバラ咲きジュリアンです。美しいフリルが豪華で春先までお花を楽しむことができます。日当たりの良い場所で育てましょう。光が足りないと花つきが悪くなり葉が黄色くなります。ある程度の耐寒性がありますので軒下であれば室外で冬越しできます。霜には弱いので株を凍らせないようにしましょう。水やりは土の表面が乾いたら与えましょう。開花中は肥料を定期的に与えてください。このフリルが可愛らしいですね、なんか背は低いけど、やっぱバラっぽくてバラ咲きジュリアンと呼ばれるだけありますね。グリーンプラザ山町さんではたくさんのお花や観葉植物お野菜の苗も扱っておられます。ご興味のある方はぜひお店にもお越しください。さあ続いてはトピックスのコーナー参りましょうか。ゲストでは撮影クルーが奈良県各地を飛び回りまして地域の話題をくまなく紹介します。まずはじめは奈良市の興福寺で行われている特別公開の様子です。ご覧ください。世界遺産にも登録されている奈良市の興福寺では国宝五重塔およそ120年ぶりの大規模修理を前に特別公開が行われています。五重塔は興福寺を創建した藤原不比等の娘光明皇后の発願により建立、5度の焼失と再建を経て現在の姿は1426年の室町時代に建てられたものです。内部が公開されるのは5年ぶりということで塔の中心を貫く心柱を見ることができるんです。これね地震があっても心柱のおかげで倒壊しない作りになっているんですって。昔の人は知恵が素晴らしいね。そして塔の中心を取り囲むように薬師如来像、釈迦如来像など12体の仏像が安置されている姿を間近で鑑賞することもできます。特別公開の前期は11月23日まで、
工期は来年3月1日から31日までです。さあ、特別公開が行われている五重塔のですね、大規模修理は来年4月からの予定となっております。どれぐらい長いのかね、ちょっと心配やな。そうなんです、このね、修理の間はですね、工事用の足場が組まれて、この塔が覆われるため外からも見られなくなってしまうんです。もう今の姿ちょっと目に焼き付けといてね、はい、しっかり見てください、公開に合わせて五重塔の特別な御朱印も受けられるということです。また11月19日20日には夜間にライトアップされた塔と1階部分も拝観できるということで、詳しくは興福寺の公式サイトをご確認ください。さあ、続いては生駒市で行われた記念式典の様子です。ご覧ください。生駒市は1971年11月1日に市政が施行され、今年50周年を迎えました。これを記念して生駒市の竹丸ホールで記念式典が開かれました。オープニングは太鼓の音色で盛り上げようと生駒三六太鼓保存会による演奏でスタート。そして記念映像で振り返りながら市政50周年を祝いました。これはもうね、懐かしい映像ですよ。本当、うわ、どれも思い入れある。主催者の式辞として小紫生駒市長は、これまでの町づくりの良さを受け継ぎながら、令和の時代にふさわしい新しい住宅都市を実現しますと挨拶。新井奈良県知事も出席し、お祝いの言葉を述べました。続いて、さまざまな分野で生駒市の発展に尽くした方167名と11グループが表彰されたほか、63人229グループに感謝状が贈られました。生駒町の人口がですね、3万7000人で、市政を施行し、生駒市が誕生したということなんですね。で、新興住宅地として人口急増いたしました、一時はですね、12万人を超えたんですけど、現在では11万、8500人およそ、ね、ほぼ12万人、その中にですね、私と母親の2人入ってます。うち2名ということで、午後の部にはですね、生駒市の未来を考えるシンポジウムが開催、生駒をテーマにしたパネルディスカッションが行われました、本当に生駒市政50周年おめでとうございます。おめでとうございます。最後は11月7日に行われたバスケットボール B2 リーグバンビシャス奈良とサッカー JFL 奈良クラブホームゲームの様子です。ご覧ください。前日の試合、山形ワイバンズに95対98で敗れたバンビシャス奈良、ホームロートアリーナ奈良で勝利を狙います。第4クォーターまで試合はシーソーゲームの展開に。藤高がスリーポイントシュートを決めて同点に追いつきます。再びリードを許したバンビシャスなら、玉井がこの試合4本目のスリーポイントシュートを決めて試合の流れを渡しません。1点リードで迎えたバンビシャスならのフリースロー、しかし1本目のシュートを決めきることができません。さらに2本目のシュートも外れ、痛恨ファール。バンビシャス奈良のチームファールが5つになり、山形にフリースローを与えてしまいます。今のファールですかね。このフリースローを山形に2本決められ、試合時間残り7秒で逆転を許してしまいます。そして奈良のタイムアウト。さあ、残り 2.4 秒。最後まで諦めずに戦ったバンビシャス奈良でしたが、65対67で敗戦。悔しい試合となりました。ゲームが終了いたしました。最後もね、分からない展開だったんですけれども、ゲームが終了しまして、次回ホームゲームは11月13日と14日、ロートアリーナ奈良で愛媛オレンジバイキングスと対戦します。続いてロートフィールド奈良で行われた奈良クラブのホームゲーム。この日はサードユニフォームデーとして限定のユニフォームで松江シティ FC を迎え撃ちます。前半終盤、今シーズン初めて先発起用されたキーパー赤塚が相手のシュートをセーブ。
先制点を許しません。前半アディショナルタイム、スルーパスに抜け出した片山が相手キーパーをかわしてゴールを狙いますが、惜しくも枠を外れます。いや、ほんとめちゃくちゃ惜しい。惜しい。後半35分、森の左クロスボールに山本が折り返しシュート、最後は片岡が押し込んで先制ゴールです。来ました。試合終盤、キーパー赤塚がナイスセーブ、得点を許しません。松江シティ FC の反撃もしっかりと抑えた奈良クラブ、1対0で勝利しました。次回のホームゲームは11月20日ロートフィールド奈良でいわき FC と戦います。奈良クラブやりました。やったー。なんとですね、ホームでは3連勝です。ホームでは3連勝、素晴らしい。もうそれ以外言わない。どこに調子よ。うん、でもバンピシャツは残念でしたね。そうなんですよ、惜しいとこ、前日もちょっと惜しくて、1日目は3点差、はい、2日目2点差なんですよね。だからあと3試合したら多分勝てると思います。うん、あ、そういうことか、はい、まだまだ応援しております。奈良クラブもね、ホーム残り2試合ということですので、皆さんもしっかり応援をよろしくお願いします。以上、トピックスのコーナーでした。 KCN 情報発信スタジオ、ケンスター、まだまだ続きます。皆さん、1日と15日はこの月の日ですよ。そうですよ。1日と15日に更新される番組やってーぞは、僕たちこのコロチキチキペッパーズが奈良の皆さんが活躍されているところに突入し、いろんなことに挑戦します。しますよ。見ないと絶対に、せーの、みんな絶対に見てくれー。さあ、続いては奈良の気になるスポット、人物、こと、奈良県出身リポーター、奈良での目線で紹介します。ピックアップザ奈良のコーナーです。はい、今回はですね、視聴者の方から教えていただきました、俵本町にある焼き芋とおにぎりのお店について、新田さんが中継で紹介してくれます。早速呼んでみましょう、新田さん。ほんなら行こうか。はい、視聴者の方から教えていただいたお店、そちらはこちらでございます。お芋、若芋というお店でございます。ユニークなお店の名前ですよね。はい、では早速ですね、こちらお芋、若芋の吉本さんにお話を伺ってまいります。吉本さん、よろしくお願いいたします。お願いします。こちらのお店はさつまいもを使ったメニューが楽しめるお店なんでしょうか。はい、はいはい、当店はお芋専門店でございまして、はい、テイクアウトでメニューをご提供しております。なるほど、さつまいも使ったスイーツ美味しいですもんね。こちらいつオープンされたんでしょうか。こちら俵本店は10月8日にオープンさせていただいて、昨日でちょうど1ヶ月になってます。なるほど、ちょうど1ヶ月ほどということですね。で、こちらのお芋、若芋さんの人気メニューがあるということですので、そちらを早速教えていただいてもいいですか。はいはい、どんなメニューなんでしょう。こちらが当店ナンバーワンメニューの芋天塩ソフトになります。芋天塩ソフト、すごいですね。ソフトクリームの上に芋の天ぷらがこんなに乗ってるんですね。はいはい、北海道産ミルクソフトの上に温かい芋の天ぷらを乗せさせていただいて、その上からフランス産のゲランドの塩というものを振りかけています、うん、フレンチシェフが考案しております。うわー、すごい、もう見た目のインパクトがすごいんですが、正直冷たいソフトクリームと温かい芋天って合うんでしょうか。そうですね、特にご年配の方々はそうおっしゃる、うん、方多いんですけど、うん、とてもよく合うので、ソフトクリームと芋天が合うのって思われてる方にこそ食べていただきたいです。あ、むしろそういう方にということなので、私もね、あの芋天とソフトクリーム本当に合うのかなと思っているので、早速食べさせていただきます。はいはい、いただきます。もうね、これなんで、あったかいお芋の天ぷらをソフトクリームつけて、こっちか、うん、ちょっとボロボロやで。全然いきますね。ボロボロになっちゃいました。スプーンでいただきます。これでいただきます。はいはい、何？めちゃくちゃ合う。めっちゃ美味しいですね。あったかい芋の天ぷらで、ソフトクリームがちょこっと溶けるのが、はい、すっごく美味しいですし、
牛乳の味が強いソフトクリームにお塩がかかっていることで甘さが増してすっごく美味しいです。ありがとうございます。このね、美味しいお芋、何を使われてるんでしょうか。蜜ろうというとても甘くて希少なさつまいもを使用しています、うん、ただの天ぷらではなくて一度焼き芋にしてから揚げているので、うん、ホクホクではなくてしっとりとした食感になっております。そういう一手間を加えてらっしゃるんですね、はい、もうあの見ていただいた通りすごくしっとりしてて冷たいソフトクリームとあったかい芋店すごく合います。これは人気が出るのも納得です。はい、こちら近くにねお店もあるんですよね。はい、すぐ近くにある1号店の二の吉店があるんですけど、はい、うん、そこでは550個1日で1日で、はい、これが550個、いやものすごい数が売れたんですね。すごい数のお芋出たんですよね。いやこれね、見た目もすごくね華やかなので若い方はとっても人気あるじゃないですか。はい、若い方も多いんですけど、うん、同じぐらいご年配の方々にもお越しいただいております。店名のお芋若い芋にはお芋若い芋全ての人に愛されるお店になるようにと願いを込めさせてもらってつけさせていただきました。老若男女に愛してもらえるというお芋、はい、若い芋という意味も入ってるんですね、はい、いや店名の由来も聞けてありがとうございます。続いてですね、おすすめのメニューもう一つあるということなんですが、はい、教えていただいてもよろしいですか。こちら丸ごと芋ケーキです。すごい、これ丸ごとということはお芋が1本丸々入ってるんですか。はい、その日一番蜜が出ているお芋を厳選して一つ一つ手作りで焼き上げております、うん、はい、仕上げにラム酒を効かしたアイシングをかけて大人な味わいとなっております。なるほど、これは中が気になるんですけれどどうなってるんでしょうか。はい、切り分けて個包装でもご用意してますんで。なるほど、はい、この1本でも売っていただいてますし切っていただいてるのもあるそうで、はい、ありがとうございます、はい、丸ごと、あ、確かに丸ごと入ってますね。そういう丸ごと、はい、ということでここで突然なんですがビューティーにいたのビューティーポイントのコーナーでございます。丸ごとのね芋ケーキっていうとあのお芋がねこう切って入ってたりとか潰して入ってたりしたイメージだったんですけど、そうそう丸々入ってるっていう、これなかなか珍しいところだと思いますので、こちらをビューティーポイントとさせていただきます。断面も綺麗ですね。いや映えるよ、断面も綺麗です。いや本当に、ではね、はい、こちらも試食させていただきます、うんうん、あ、ね、お芋もよいしょ、あ、ケーキも柔らかくて、ではいただきます。いただきます。はい、うん、ケーキがしっとりしてて、あの上にかかってるアイシングのラム酒が、はい、あの一緒に食べることによってちょっと大人な味になりますね。で、お芋がそこまで甘すぎないのでこれは何個でも食べられそう、とても美味しいです。いやー最高に美味しい芋のスイーツいただいております。スタジオの永石さん、近藤さん、羨ましいでしょう。いやもういつもやったら売りたか羨ましいって思うやけど今日はね、永井さん実はあのスタジオにですね届いているんですよ。ほらこれご覧ください、見えるかな。ほんまに丸ごと断面やね。こんな時じゃなかった、わかるわ、いける、綺麗な断面にはこれね、あの、うん、ラム酒のねアイシングがかかってますよね。じゃあ早速いただきましょうか。うん、これね、なんか、うん、あの食べ方、美味しい食べ方があるんですよ。ちなみにですね、吉本さん、うん、これね、おすすめの食べ方とかありますかね。はい、はい、常温で召し上がっていただいても美味しいんですけど、レンジで少し温めていただくのもおすすめの食べ方となっております。ああ、チーズの方がいいんや。温めるや、新田ちゃんが食べたのは常温のものですよね。そうですね、常温になるんで、スタジオの永井さん、近藤さんには温めたものをぜひ食べてほしいです。あ、そうですか。あ、だからあったかいね。なんか乾燥機出したてのお皿に入れられてるかと思いました。じゃあスタッフやっていただいた。ありがとうございます。それでは今日いただきましょう。いただきます。やっぱり芋のとこがっつりね、うん、あ、いい感じ。あ、もうサクッと取れるよ。いただきます。うん、これね、どうですか、なんやろな、生地もしっとりして、あの芋ねっちょり、おいしい、うん、芋のこのねっとり感と、うん、
このアイシングかかってるこの上の部分、ここがちょうどカリサクサクカリみたいな感じでね、食感がいろいろ変わってすっごい美味しいです。うまいな、ちょうどやこの三味一体というかね。ほんで、あのだけも言ったらほんまにね、甘く、そんなに甘くないね。そうですね、これだと丸ごと一個かぶりつきたいな。吉本さん美味しいですこれ。美味しい、永井さん、はい、お芋、お芋、若いも楽しめますね。すいません、それは私が置いてるという言い方したね。そんなことないですよ。はい、お返しします。美味しいです。お返しします。はい、ということでこの季節にぴったりのお芋スイーツいただきました。吉本さん、最後にお店の案内をよろしくお願いします。はい、お芋若芋ではその時期にあった美味しい芋を使ってさまざまなメニューをご用意しております。店舗はこちらの田原本店以外にも二ノ口店、奈良市店、エコールマミ店がございます。詳しくはインスタグラムをご覧ください。はい、ぜひ皆さんもチェックしてみてくださいね。そして隣おにぎり屋さんもあるんですよね。はい、同じ系列店の米印というお店がございます。ここからは担当の太田に案内を代わります。ありがとうございます。では吉本さん、ありがとうございました。隣のおにぎり屋さんにお邪魔していきましょう。お邪魔します。こんにちは。こんにちは。はい、ということでここからは米印の太田さんにお話を伺ってまいります。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。こちらはおむすび専門店なんですか？そうですね、はい、あのおむすび専門店米印といいまして、地元奈良県産のお米を使った、定番の具材から少し変わった具材ですね。こんな感じで、はい、ご用意しております。大きい、はい、どれもとっても美味しそうです。はい、上すごいな。何でしょう。こちらがね、名物の鶏胸肉の天ぷらを使った、はい、はい、おむすびでして、とっても美味しそうです。これね、奈良県産のお米を使ってるのも嬉しいですよね。はい、そうですね、全てのおむすびがこちら2種類ご用意がございまして、はい、ゴールドの袋が玄米で、こちらシルバーの袋がもち麦白米がベースになっております。はい、これ見た目ですぐ分かるのもいいですし、そうですね、はい、もち麦とか玄米って体にいいイメージなんで、それも嬉しいですよね。そうですね、食物繊維が豊富なので、はい、で、おにぎりの種類、おむすびの種類とってもいっぱいあるんですけれども、この中でおすすめメニュー教えていただいてもいいですか？はい、当店のおすすめがですね、こちらの焼きサバがとても大人気でして、はい、はい、骨抜けしたサバの切り身を上に乗せておりまして、はい、大葉との相性も抜群で、はい、どうぞぜひお召し上がりください。ありがとうございます。ということでこちらも食べさせていただきます。ありがとうございます。試食ばっか、ええな。いただきます。サバ大きいな。サバが大きい。いただきます。うん、塩加減が抜群に美味しくて、ご飯も もち麦が入ってることにもっちもちでとっても美味しいです。このお米美味しいですね。 ありがとうございます。ただいま使用しておりますのが、今収穫したての日の光、奈良県産の日の光を使用しております。なるほど、収穫したての日の光ということで、いや本当に美味しいおにぎりでした。ということで、はい、太田さん、最後にですね、お店の案内をお願いしてもよろしいでしょうか？はい、ありがとうございます。私たち米印はおむすびを通して、地元ならではの食材と美味しい、召し上がってくださる方々のご縁とが結ばれるようにという思いを込めておむすびを握っております。健康志向の方にも大変おすすめですので、おむすびのラインナップも日々更新しておりますので、詳しくはインスタグラムをご確認ください。はい、常備あるものからどんどん変わっていくメニューもあるそうなので、はい、ぜひ皆さんインスタグラムチェックしていただければと思います。はい、ということで今回は芋を使った美味しいスイーツがいただけるお芋若芋と、地元の食材を使ったおむすび専門店米印をご紹介いたしました。スタジオへお返しします。今のおむすびなんかね、差し入れなんかにはぴったりよね。スタジオにはおにぎり届かなかったですね。まあ、でもあのサバやったっけ、こんな大きかったね。美味しそう。すごいな。はい、さて、次回なんですが、次回はですね、こちらもメッセージをいただきました、プラモデル店を、土方兄弟が中継で紹介してくれます。以上、ピックアップザナラのコーナーでした。さあ、続いては皆さんから写真やメッセージをお寄せいただきご紹介するコーナー、その名もみんなのネキニュースです。ネキとは方言ですぐそばという意味ですけれども、皆さんのネキによるお写真ご紹介できますので、どしどしお寄せください。今回のベストショットはこちら。
奈良市のみやびさんからいただきました。うわ、もうみやびさん引き出しの隅っこにあったひまわりの種、咲かないかなと思いながら植えました。咲きました。洗濯バサミ2個分の可愛いひまわり、嬉しい。あったかい日が続いているからかな、種取れるように育てます。いただいてます。いや、この小さいひまわりいいですね。可愛いですね。これええわ。でもこの時期にまだひまわり咲くんですね。そらもう宮部さんがもう一生懸命手入れされたんやと思いますね。あ、なるほどね。愛情たっぷりありがとうございます。はい、もう一枚いきましょう。はい、続いて奈良市のマッツさんからいただきました。鹿の台松田鹿野台中央公園の木々も色づき始めました。真っ赤になればもっと綺麗でしょうね。ところで永井さんは今年の奈良マラソン2021にはエントリーされたんですかと。まあ、ちなみにまずこの鹿野台中央公園なんですけども、うん、ここら辺の憩いの場で、うんうん、まあ、こうやって秋もいいんですけどね、はい、夏なんか夏祭りを行われる。あ、いいな。で近くで花火がね、お祭り、あ、でここでみんなで見るみたいな。いや、最高。いい場所なんですよ。ちなみに私は奈良マラソン、うん、今回もエントリーしております。ほうほうほう。私はですね、なんとか 3.5 3時間半を目指しても今日夜努力しておりますからね必ず走るで。もう何目線だ頑張ってください。カメラさん、ありがとうさあ、そしてメッセージ、もいきましょう。はい、参りましょう。京都府精華町のイコマンさんからいただきました。イコマンさん、ええ名前。生駒市政50周年だとか。実は10年ほど前に生駒に住んでいました。転勤にて現在は生駒在住ではありませんが、はい、たくさんの思い出は今でも心に残っていますといただいてます。そうですか。やっぱりね、住んでみると本当にいい場所なんでね。はい、まあ、いろんな思い出残ってるんでしょうね。生駒さん、ありがとうね。ありがとうございます。もう1つ行こう。はい、今度はですね、黒滝村の千佐花さんからいただきました。黒滝村からありがとうございます。ありがとうございます。いつも楽しく拝見しています。皆さんの明るく元気な姿を見て私も元気をもらっています。これからも楽しい番組、地域の情報をよろしくお願いしますといただいております。この滝村、いい場所ですよ。あのね、ここね、あのこんにゃくがね、名産なんですよ。美味しいですよね、串こんにゃくね。要はあの道の駅で食べました。美味しい、美味しい、大好き。あ、まあ、このようにですね、もう皆さんからいろんな情報をいただくとですね、うん、行ったりもしますんで。そうなんです。言いますよ、皆さんは、この番組のスタッフです。よろしくお願いします。一緒に作っていきましょうね。どんな写真でも OK ですので、皆さんのベストショットどしどしお寄せください。はい、オーバーケースタホームページの投稿フォームからお願いします。私たちへのメッセージもお待ちしています。ベストショットを紹介させていただいた方にはケースタ特製マルチスタンド、メッセージを紹介させていただいた方にはケースタロゴ入りボールペンをプレゼントします。以上、みんなのネキニュースでした。続いてはプレゼントのコーナーです。今回はグリーンプラザ山町提供、スタジオを飾っていただいた鉢植えを1名様に。奈良クラブ提供、 JFL2021 奈良クラブホームゲーム全試合共通観戦招待券をペア5組10名様にプレゼントします。ご応募はケースタホームページのプレゼント応募フォームからお願いします。またプレゼントの応募はハガキやファックス、E メールでも受け付けています。ご希望のプレゼント、ご住所、お名前、ご連絡先と番組へのご意見ご感想をご記入の上、皆さんぜひご応募ください。そして先週のプレゼント当選者はご覧の方です。おめでとうございます。おめでとうございます。さて、ケースタでは皆さんからの情報をお待ちしております。地域の祭りやイベント情報、地域で人気のあの人、あのお店、ネキニュース宛ての写真、私たちのメッセージなどなど、電話、ファックス、イメール、何でも OK です。皆さんからの情報をお待ちしております。待ってますよ。うん、もう情報いただいたらどこでも行きますよかもしれないそう、絶対とは言わないですねさあ、そしてですね、中継先今一度呼んでみましょうか。新田さん。吉本さん、こちらのお芋若いも夜には別のお店になるんですよね。はい、毎日19時からは夜のソフトクリーム専門店 N アイスになります。そうなんですね。そちらのお店も系列店ですか。はい、お芋若いも米印 N アイスはすべて橿原にあるハインドカフェの系列店になります。そうだったんですね。いや、太田さん、夜に食べるアイスとっても気になります。ありがとうございます。では多くの方にお越しいただいておりまして、 N アイスではこちら濃厚北海道ミルクソフトをベースにした9種類の贅沢なデザートをご用意しております。いや、本当にソフトクリーム美味しかったんで、ぜひ皆さんも来ていただきたいですよね。ということで、今回はお芋若芋をはじめおむすび専門店米印をご紹介いたしました。そして夜にはソフトクリームがいただける N アイスさんもオープンされているということですので、ぜひ皆様足を運んでくださいね。吉本さん、太田さん、本当にありがとうございました。ではスタジオにお返しします。今のメニューね、ちょっと見えにくかったですけれども、うん、はい、アイスも気になる、ね、いっぱいあるということでございます、うん、はい、さあ、それではお別れはこのポーズでいきたいと思います。皆さんもご一緒に、
KCM 情報発信スタジオ、ケンスター、また来週、さようなら。